こんばんは、 H of 裕次郎です。久しぶりの配信となってしまいましたけれども、昨日行ってきましたよ。前にもお話をしていますけれども、ラジオ番組の収録ですね、昨日ありまして、行ってきました。とても楽しかったです。以前もちらっと言ってますけれど、今回の収録スタジオっていうのはあるテレビ局の中なんですよ。なので芸能人とかもね、見ましたよ。ただ私が名前が全然わからないんですよね。なんかどっかで見たことがある気がするとかそんな感じなんですけれども、やっぱりね、雰囲気オーラか、芸能人オーラ、こう見かけて、あ、この人芸能人なんだろうなっていう、もう何とも言えないものが、あ、こうあるというか出てるというか、こうもう見かけただけで、あ、そうなんだろうなっていう感じしますよね。そういうところだったので、建物に入るのもまずですね、守衛さんのところ行って、今日なんとかっていう番組の出演者ですっていうふうに言って、でチェックされてっていう感じで、でディレクターさんに案内されまして、その建物の中にあるラジオ局ですよ。で、誰もが FM ラジオ局ってどんなかなと想像したら、こんな感じだろうなっていう、いかにももうそれらしい場所でした。で、少しディレクターさんとこうちょっとお待ちくださいっていう感じで、座って待っていたら、MC さんがもう入ってきまして、で、スタジオの前室とは言わないのかな、テレビじゃないから、まあわかんないんですけど、スタジオの傍らというかっていうところの、まあちょっとお話ができるスペースでご挨拶したり、いろいろこうミーティングって言いますかね、こういろいろお話をしてて、で改めて言われたんですけれども、その MC の方が最近の私の YouTube の動画を見て、でその MC の方がすごい面白い人がいるっていうことで、今回私を呼んでいただいて、話を聞きたいということで、でそんな風に言われまして、もう私のね、アンチとか私をディスってる人がいるじゃないですか。もう残念でした。ここ最近にアップした私のその YouTube の動画で、今回そのね、こうラジオ出演ということで、まあいろいろ言ってる人もいますけれども、その悪口とかも、でもこうやってね、良い評価というか、こういうなんかまた新しい、こうなんて言うんでしょうね、こう YouTube を飛び出してのところにまでこうつながっていくようなものだったりしたんだなと、改めてそこでいろいろ話を聞いて思っていたんですけれども、まあそんな感じで、こう本当に和やかにこう楽しくその打ち合わせというかお話をしていて、でそうこうするうちにスタジオの用意ができたということで、そのいわゆる収録ブース、スタジオですねに入って、でまたそこで別なスタッフさんも入ってたりとかするんですけど、いろいろバイクのチェックであるとか、あと最終の確認とかをして、じゃあそろそろ行きましょうかみたいな感じでですね、収録時間は多分小1時間くらい話したかなというふうに思います。いろいろ、MC さんからこうお話を振られて、私が答えて、でなんかスタッフさんも混ざってこうワイワイガヤガヤっていうの、どう言っていいのか分かんないけど、本当楽しくお話をさせていただいて、でも撮れ高っていうか、その放送の方は10分強ぐらいのコーナーになるそうなので、それの2週分ですね。でもいろいろね、編集してこうつまんだとしても、
取れ高も使える部分は十分あるんで、じゃあそろそろこの辺でっていうことで、で一番最後にコーナー用のこう挨拶部分というのを別撮りになるので、そのコーナー用の挨拶部分を最後に録音をして、お疲れ様でしたという感じで、で最後その建物を出るところまで、その MC さんともうスタッフさんとでこう出口までお見送りをしていただきまして、はい、でそれが終わって昨日の夜ですね、ディレクターさんからメールが来てまして、今回は今回は収録にお越しいただきまして誠にありがとうございましたというのと、すごく内容的に非常に良かったということで、最後に今後とも番組にお越しいただければっていうふうに書いてくださっていました。まあもちろんね、社交辞令だとは思うんですけれども、私の雰囲気的にも、手応えというか感触というか、何より楽しかったです。楽しくお話ができましたし、場の雰囲気もすごく良かったんではないかというふうに思っていますので、もしかしたらまた出る機会があるのかもしれないですよね。それはね、実際その昨日を録音した分を放送してからなので、で実際その放送後の番組を聞いた方の、リスナーさんですねの反応とか反響もあるでしょうし、で放送を実際にしてみていい反響でもあれば、また次の機会というのもあるのかなというふうには思いますね。あと言ってもですね、今のね、この私のチャンネルでの動画を、見て聞いてくださっている方に、ぜひ放送を聞いて、でそういういい反応を局の方に送ってくれとか、そういう意味ではないので、なんかそういうのってちょっとやらせっぽいじゃないですか。こう内輪受けっぽいっていうかな、 あくまでこう純粋にその番組を、本当にね、そのラジオを聞いていただいて、で本当にいいと思っていただけたのであれば、それはいい反応とかを局の方にね、昔はハガキでしょうけど、今はやっぱメールとかになるかなとは思うんですけれど、本当にいいと思ったら、そういういい反応を送っていただければ、それはもうもちろん嬉しいことではあるんですけれども、それはもうね、組織票じゃないけど、なんかそういうあれでやるものでもないですし、実際に私のことを全く知らない方がそのラジオで初めて私を知って、でどういう反応なのかっていうのも私自身すごく興味があるので、実際その放送されたらどういう反応になるのかなというのは非常に楽しみではあります。以前も言いましたけれども、この番組に関する詳しい内容というか、その詳細、放送日とかそういうのを全部ひっくるめてお話しできるのは20日以降と言われていますので、明日にその放送局名とか番組名、あと放送時間などは詳しいことを改めて明日お知らせいたしますので、ぜひ楽しみに待っていただければなというふうに思います。昨日は収録を終えて戻ってきて、もしかしたらこう動画をね、 YouTube の方の動画、しばらく日が空いてしまったのもあって、もしかしたら動画作ってあげようかなというふうには思っていたんですけれども、久しぶりにこう人がいっぱいいるところに行って、普段あそういう人がいっぱいいるところって、これはね、もう昔から去年の大きな病気をしてからっていう話じゃなくて、もう若い時から人がたくさんいるところって苦手なんですよ。なんかすごい疲れてしまうんで、で昨日やっぱその大きなね、その駅とかにあるので、そのスタジオがだから、もう行くだけでもすごいこう人をゴミのをかき分けていくような状態で、もうそれだけで結構
行って帰ってくるだけでも結構そっちは疲れてしまったっていうのもあって、昨日は配信はできずに、で今日は今日でですね、あのリハビリの日だったんですよ。なので1時間こうみっちりですね、体をグリグリやられましてですね、でもうグオーとかウギャーとか言いながらあの体をほぐしていただいてまして、なかなかですね昨日の今日でもあるのでこう疲れもあってですね、ですので大変申し訳ないんですけど、本日の配信もこの辺で終わらせていただこうかなというふうに思います。繰り返しになりますけれども、今回出演させていただいたラジオ番組の詳細については明日改めてお伝えいたしますので、ぜひ楽しみにお待ちいただければというふうに思います。 あと最後に、私まだ詳しいことよく分かってないんですけど、なんか新潟の方ですごい大きな地震があったらしいですね。あのそういうニュース関係とかっていうのなかなかチェックしてなかったので、まだちらっとしか知らないんですけれども、本当にねこう大変なことになっていなければいいなというふうに思います。災害は本当怖いですし、またなんかいい気しませんか。まあ、あの東日本大震災もそうですし、その後にいろんなところで地震だの台風だのこうそういう天変地異とか、それも大きな災害っていうのがなんか増えてるよなっていう印象があります。私もねこの災害とは関係ないですけれど、自分自身の病気で本当にある日突然体が麻痺した。本当にねいつ何時何があるかわからないでね、もうもちろんみんなその言葉はね聞いたことがあるでしょうし、まあそうだよね、いつ何があるかわかんないよねとは思っても、なかなかこうリアルに実感するっていうこともないと思うんですけれども、何かしらねこう本当にこう大きなトラブルっていうものに一度でも会うと、あそういうことって本当に起きるんだ、自分の身にも起きることがあるんだっていうふうに思うようになったりしますよね。なので私の場合は災害というわけではなく、まあ、自分の、健康上の問題ではありますけれども、やっぱり今回のそういう地震であるとか天変地異とか何らかの突発的なアクシデントとかで、もうそれでこう大変な目に遭った時の辛さっていうのは、まあもちろんね千差万別だったりとか、もう人それぞれなので、もう全てを一概に言うことなんかはできないんですけれども、やはりなんかねこう突然のそういう嬉しくないことが起きたりとかっていうのを聞くと、本当にこう大事になっていなければいいなとか、もうそう思うぐらいの思うことぐらいしかできないんですけれども、本当に大変なことになっていなければいいなとただただ案じるだけでございます。はい、では今回はですね、そろそろこの辺で終わらせていただこうというふうに思います。繰り返しになりますけれども、ラジオ番組の詳細については明日改めてお伝えをさせていただきますので、よろしくお願いいたします。では今日はそろそろこの辺で、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。 HOV 裕次郎でした。おやすみなさい。